さん知ってますか？あんちゃん、また遊びに行っちゃったのね。もうしょうがないわね。
しら。あ、そうだ、発表会をやろう。そしたらもっとみんな真剣にやってくれるはず。かわいいからいい花であろがれえまいえびまいえかいやないきよいやないきえうるべいかのえびにがえぶかいかわいいからいい花であろ
さえさえ